せん。ワンマン運転のため、お降りの際は一番前のドアをご利用ください。運賃は両替機をご利用の上、釣り銭のいらないようご用意ください。携帯電話はマナーモードに設定の上、通話はお控えください。車内は禁煙です。車内で不審物や気がかりなことがございましたら、乗務員へ声をおかけください。また、SOS ボタンの位置を確認いただき、緊急事態が発生した場合は、SOS ボタンを押して乗務員へお知らせください。
石狩川田駅到着後、お客様がお降りになりましたら、一旦すべてのドアを閉め切ります。折り返しの列車をご利用のお客様も恐れ入りますが、一度ホームにお降りください。お降りの際には手荷物も必ずお持ちください。手荷物による座席の確保はおやめください。ご協力をお願いいたします。どちら様も忘れ物のないようご支度ください。今日も JR 北海道をご利用くださいましてありがとうございました。